よく晴れた天気になりました横浜スタジアムです。セリーグ公式戦横浜 DeNA ベイスターズ対阪神タイガースの11回戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。赤星さん、今日のゲームどの選手がキーマンになりそうですか？そうですね、クリーンナップが両チームともいいですから、やはり2番の役割が大きくなってきますよね。なるほど、つなぎの2番、注目です。まずはベイスターズの先発上茶谷が横浜スタジアムのマウンドに上がります。さあ、タイガース打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか？里崎さん、リズムに乗るためにも先頭バッターをしっかり抑えたいですよね。まあやっぱりこの先頭バッターをしっかり抑えることが重要になってきますからね。はい、初球空振りです。引っ張った、ライトライナー、掴んでまずワンアウトです。バッターは2番に入っている糸原、昨日は4安打を記録しています。当たってましたよね。さあ、この調子を維持していけるか。まずはワンアウトを取っています。マウンド上、上茶谷、そしてキャッチャーは伊藤。このバッテリーをタイガース打線がどう攻略していくか。ファウルになります。2球目は何で来るか。打ちました、これはどうか、取った、アウト、2アウト。打席には3番バッター松永、前回のゲームではマルチ安打を記録しています。チャンスで打ってましたよね。そうですね。さあ、ここも期待がかかります。2アウトランナーありません。この回の上茶谷、4球で2アウトにしています。そうですね、まあ省エネでね、ピッチングできてますからね。はい、さあ次のバッターはどうなるか。取りました、一塁アウトで3アウトチェンジです。この回タイガース3人で攻撃を終えています。バッターボックスには3番伊藤、2試合当たりが出ていません。ヒットでランナーを一塁に置いています。これが1球目。今のは打ちに行かないといけないボールでしたよね。はい、そうですね。痛烈、これはどうだ、ショートの左抜けました、二塁はセーフ。ベイスターズチャンスになります。ワンアウトランナー二塁一塁。さあ、ベイスターズ先制のチャンスを迎えています。やはり先制できれば余裕も生まれますからね。うん、そうですよね。まあ彼は左右にホームランが打てるバッターですから、相手バッテリーは相当警戒してくるでしょうね。はい、さあこのチャンスをどうものにしていくのか。ここはゲッツー狙いのボールには気をつけたいですよね。インサイド落ちました、ワンバウンドヒットになりました。バックホームする、これで3連打、ワンアウト満塁です。打席には5番バッター佐野、チャンスが広がっています。さあ、ベイスターズ先制のチャンスを迎えています。ここは犠牲フライで OK ではあるんですが、まあ、クリーンナップなんでそれ以上期待したいですよね。そうですよね。さあ、クリーンナップらしいバッティングを期待しましょう。赤星さん、この佐野、左ピッチャーとの相性はどうなんでしょうか？そうですね、特に左に弱いということはないと思いますね。左右同じくらいの成績。インサイド打った、抜けていった、バックホームする、サードランナーがホームに帰ってきました。ベイスターズ先制、1対0、なおも満塁のチャンス。期待を裏切らないバッティングを見せてくれました。ここで先制です。まあさすがという感じですよね。立ち上がりを攻め先制点を奪いました。この調子でどんどん行きたいですね。まあそして勝負強いバッターに回りましたから、どう攻めていくのか、バッティングに注目ですよね。はい、その期待のかかる音坂が打席に入っています。もう一回インローに持ってきました、これも見送りました。難しい球はストライクになります。さて、赤星さん、バッターの音坂対左ピッチャーはどうなんでしょう？そうですね、やはり左には苦戦してますよね。角度のある外に逃げていくボールには対応で、ジャストミート、切れました、ファウル。フェアならば貴重な追加点というところでした。次が8球目、手が出ません、三振。
絶好の追加点のチャンス。三振でツーアウト。満塁は変わりません。まずは変化球から入りました。ファウルです。まあ今のはよく見ましたよね。アウトロー際どいところ、わずかに。変化球打った。サードが抑えた。一塁送球、一塁アウト。これでスリーアウト。しかしこの回ベイスターズ先に点を取りました。1回終わりました。1対0、ベイスターズ先制です。2回の表、追いかけるタイガースの攻撃。4番バッターバース、昨日のゲームはホームラン2本を含む5安打の大活躍でした。打数が多かったのもありますが、よく打ちましたよね。さあこの調子を維持していけるか。さてベイスターズの先発は上茶谷、今日が7試合目の登板です。2球目打ちました。ここはフライになっています。セカンドが構えます。外が抑えています。ワンアウト。バッターは5番新庄。昨日のゲームで驚くような活躍を見せました。いやー、当たりに当たってましたよね。 2,3 試合分打った感じですよね。そうですね。さあここも期待がかかります。上茶谷、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球打ち、ヒットになった。これで5試合連続安打。ワンアウトランナー1塁となりました。バッターボックスには6番マルテ。昨日のゲームではマルチ安打を記録しています。勝負強いバッティングをしてましたよね。はい。さあ今日も好調を維持していけるんでしょうか。ヒットでランナーを1塁に置いています。ここはゴロを打たせてゲッツーを取りたいですね。うん、そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。切れました。ファールボール、牽制、一塁はセーフ。4球目は何で来るか。ドカーンと大きな当たりです。高く入った、ホームラン。逆転のツーランホームランです。タイガース、ベイスターズ痛い一発を浴びています。真ん中に入ってしまったストレート、きっちり捉えられた当たりはフェンスを越えてスタンドに入ってしまいました。ベイスターズ逆転を許します。2対1になりました。ここで一発を浴びてしまいました。この回1点ビハインドに変わります。レフトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。しっかり捉えて持っていきましたよね。早くも逆転されてしまいました。バッターは7番に入っている木戸。昨日はなんと6安打の大活躍でした。いやー、当たりに当たってましたよね。 2,3 試合分打った感じですよね。さあこの調子を維持していけるか。ベイスターズこの回逆転を許しています。初球打ち、センターへ打球伸びる。この打球はフライになっています。センター掴んで2アウト。バッターボックス陽川、2アウトになっています。初球空振りです。ボールになります。打ちました。セカンドが取る。一塁アウトでスリーアウトチェンジです。しかしこの回タイガース貴重な得点でリードしました。2対1、タイガースが逆転しました。里崎さん、リードを許している展開なんですが、この後のピッチング何が必要でしょうか。まあ今日の感じだと生命線はストレートだと思いますね。勝負どころであまり変化球に頼りすぎない方がいいと思いますね。はい、そのあたりのリードにも注目が集まりそうです。インサイド落ちました。これはどうか。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。ここは初球要注意でしょうね。狙ってくるバッターですからね。なるほど。どういった攻めを見せてくるか。打ちました。ピッチャーゴロ、取った。二塁へ、二塁アウト。さあ一塁に追加点のランナーを許しています。バッターは糸原。まあ彼はバンドがうまいですから送ってもいいでしょう。真ん中打ちました。ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。ファーストランナー三塁回ってホームを狙う。ファーストランナー一気にホームイン。
タイガース1点追加します。3対1ベイスターズ、なおもピンチです。ここはうまく引っ張られてしまいました。得点を許しています。まあコースは悪くないですよ。これはうまく打たれたって感じでしょうね。この序盤戦さらにリードを奪われます。さあベイスターズ、得点圏にランナーを背負った場面です。まあここはしっかり抑えて攻撃に備えたいですね。なるほど、そうですね。まあピッチャーの彼がこういった状況でよく打たれることがありますから。豪快なスイング打ちました。弾き返した打球はセンターへ。センターが取りました。ツーアウトです。打順は4番バース。ベイスターズこの回1点を失っています。さあ2点を離され、なおも得点圏にランナーを背負った場面。真ん中打ちました。ファールグラウンドへのフライです。掴んで3アウト。しかしこの回タイガース1点を追加しています。3対1タイガースのリード広がっています。打順は5番新庄。前の打席はストレートを打たれたんでね、ここはどういうリードするかですよね。なるほど。さあバッテリーとしてはそこをうまく逆手に取っていきたいところ。ボールカウントは1ストライクです。変化球タイミング合いません。ノーボール2ストライクです。打ちました。打球はセンターへ。ここは打ち上げています。センターが取りました。バッターボックスには6番マルテ。先ほどの打席で逆転となるツーランホームランを放っています。まあバッテリーとしては最悪な結果でしたよね。はい、今度はしっかり抑えないといけませんね。さあ今度はしっかり抑えたいところ。まずはワンアウトを取っています。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあそうですよね、存在感が大きいバッターではありますけど特に意識する必要はないですよね。なるほど、ではバッテリーの組み立てに注目ですね。まず打ちをついてきました。インコース決めました。ボールになります。打ちました。この打球は落ちそうだ。ヒットになった。ツーアウトランナー一塁。ご覧いただいています、ここはうまく打ち返されてしまいました。バッターボックスは8番陽川。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。ファウルになります。打った、伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点、入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ここで一発を浴びてしまいました。その差を3点とされています。レフトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。しっかり捉えて持っていきましたよね。試合中盤徐々にリードを広げられています。ピッチャーに打順が回って先発の中村バッターボックスに入ります。まあ前の打席は打たれましたけど、ピッチャー相手にそうそう打たれるわけにはいきませんからね。そうですね。2球目打ちました。ワンバウンドヒットになりました。打ったバッターは1塁蹴って2塁に向かう。バッターランナーは2塁到達。これでマルチヒット。2アウトランナー2塁。初球から積極的に行ってほしかったですよね。はい、甘い球を見逃してしまう。打った、高く上がった。この当たりはどうか、右中間を深々と破るヒットになりました。セカンドランナーホームイン。三塁タッチはアウト。ここは甘いコースを狙われました。得点を許しています。まあ今のコースならスタンドまで持っていかれなくてよかったなと思うべきでしょうね。点が入りました。リードを広げられています。しかしこの回タイガースツーランホームランで得点を追加しています。6対2タイガースのリード広がっています。里崎さん、ここはもうしっかりとしたピッチングをしないといけませんね。そうですね、まあとにかく打線の援護を待つためにもここはしっかりしたピッチ。初球打ちヒットになった。
これでマルチヒット。ノーアウトランナー一塁です。打順は3番松永。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席インサイド落ちました。これはどうか。このフライはヒットになりそうだ。ワンバウンドヒットになりました。バッターランナーは二塁まで進みました。松永、これが自身本日の初ヒットになります。ノーアウトランナー三塁二塁。バッターボックスのバース、今シーズンの得点圏打率は5割5分2厘となっています。打ちました。ライトが追いかける。ぐんぐん打球が伸びている。入りました。ホームラン。スリーランホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。低めのボール、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。ベイスターズ追加点を許します。9対2。4番に一発を浴びてしまいました。警戒すべき相手でした。ここで追加点となるホームランを打たれています。まあ正直これはきつい一発ですよね。なんとも痛い失点となります。ここは当然という交代でしょうか。ベイスターズピッチャーを変えます。右バッターが続く場面でマウンドに上がったのは国吉。さあマウンドに上がったのは国吉。今シーズン17試合目の登板です。3連投ということになります。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。まあそうですよね。任された以上期待に応えるピッチングを見せてほしいですよね。そうですね。さあしっかり抑えていきたい。ファウルです。打ちました。これは浅いフライ。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。これでマルチヒット。ワンアウトランナー一塁です。バッターは7番木戸。さっきはいい当たりのヒットを打たれてますからね。ええ、ここはタイミングをずらすような、ここでコントロールミスが出ました。デッドボール。8番バッター陽川。まあベイスターズとしてはここをしっかり抑え切って流れを引き寄せたいですよね。はい。さあここはしっかり守りたい。打ちました。さあどうだ。この打球は落ちそうだ。真ん中を破りました。三塁を待っていく。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。左中間へのタイムリーヒット。10対2。ベイスターズもうこれ以上点はやれません。さあ打席には先発の中村入ります。まあ調子も悪くないですし、勝ち星がつくところまで行かせるでしょうね。初球打ち。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。ホームに送球する。サードランナーホームイン。タイガース1点追加します。ライト前のタイムリーヒット。11対2になりました。ベイスターズなおも三塁一塁のピンチです。打順は1番に帰ります。バッター近本。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。さっきはしてやられましたよね。はい。今度はしっかり抑えておかないといけません。打ちました。ライトへ打球伸びる。さあバックホームするか。取りました。サードランナータッチアップ。ホームに送球。サードランナーホームイン。タッチしてダブルプレイ。チェンジ。しかしこの回タイガーススリーランホームランで追加点を挙げています。12対2。タイガースのリード広がっています。打順はトップに帰って上里。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球は際どいところに来ました。ストライクです。インサイド落ちました。打ち上げた。キャッチャーが構えます。ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが、多少きつくなってきたでしょうか。バッターボックスは2番宮崎。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。ワンアウトになっています。打ちました。セカンド取った。セカンドフォースアウト。一塁転送はアウト。ダブルプレー。ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。5回終わって12対2。タイガース大量リードしています。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。1回の裏、得点圏には先制のランナー5番バッター佐野。追い込まれてからのタイムリー。ベイスターズ先手を取ります。
しかしタイガースすぐに反撃に出ます。ワンアウトで一塁にランナーを置いて6番マルテ、この一振り、ベイスターズ一振りで試合をひっくり返されます。3回の表、ランナー1人を置いて2番バッター糸原、初球を叩いてタイムリー、ベイスターズ1点を追加されます。4回の表、ツーアウトで一塁にランナーを置いて8番陽川、2球目しっかりと捉えました。ベイスターズ2点を追加されます。続く攻撃、ツーアウト2塁の場面、1番近本、右中間へのタイムリーヒット、ベイスターズ1点を追加されます。5回ノーアウト2塁3塁で4番バース、2球目を捉えました。ベイスターズ3点を追加されます。横浜スタジアムからお送りしていますゲームは6回の表に入ります。タイガースの攻撃、バッターボックス糸原、前の打席はしっかり捉えてましたからね、ええ、まあタイミングが合ってるようなんでここは注意が必要ですよね。そうですね。ベイスターズ厳しい展開で6回を迎えています。さあ里崎さん、この回はきっちり抑えていきたいですよね。まあ点差はありますけどね、気持ちを切らさずにしっかり抑えていきたいですね。そうですね。さあしっかり抑えていきたい。ナイスコースですよね。はい、低めのストレート、ストライク、148キロ。打った、打った瞬間確信したか、ぐんぐん打球が伸びて入った、ホームラン、ツーランホームラン、これがチーム4本目のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、打ち返された打球は大きな当たりとなってスタンドに届いてしまいました。ベイスターズ追加点を許します。14対2になりました。ここで一発を浴びてしまいました。バッターボックスは4番バース、先ほどの打席でスリーランホームランを放っています。思ったより伸びていきましたよね。はい、打った、内野を抜けていきます。これで3試合連続のマルチヒット、ノーアウトランナー1塁です。バッターボックスには5番新庄、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを1塁に置いています。痛烈な打球、スタンド一直線、突き刺さった、ツーランホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、ジャストミートされた打球はフェンスを悠々と越えていきました。ベイスターズ追加点を許します。クリーンナップに一発を浴びてしまいました。ピッチャーはちょっと苦しくなってきたでしょうか。ベイスターズピッチャーが変わります。右バッターが続く場面でマウンドに上がるのは大貫。さあマウンドを任されたのは大貫、今シーズン4試合目の登板です。初球ボール、ボールになります。ボール先行です。打ちました、3球目打っていきましたがワンアウトとなっています。打席には7番バッター木戸、先ほどの打席はデッドボールでした。ワンアウトになっています。初球ボール、打ちました、浅いフライ、この打球は落ちそうだ、ヒットになりました。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となりました。バッターボックスは8番陽川、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。まあ、さっ引っ張った、
弾き返した打球はレフトへ。佐野が掴んでツーアウト。バッターは中村。今日はバットでも貢献しています。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。抑えきり引っ張った。弾き返した打球はライトへ。最後はライトフライ。掴んで3アウトです。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。バッターボックスには4番ソト。先ほどの打席でソロホームランを放っています。ヒットでランナーを2塁に置いています。打ちました。この打球は落ちるか、どうだ。センター掴んでワンアウト。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが、5番バッター佐野、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。先ほどはバッテリーにしてやられた感じでしたよね。今度はやり返さないといけませんよね。そうですね。空振り三振。チャンスに打てず三振です。あえなく三振です。ピッチャーの状態なんですが相当厳しくなってきたでしょうか。6番バッター音坂、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。ツーアウトランナー二塁です。インサイド打ち上げました。弾き返した打球は右中間へ。バース掴んで3アウトです。ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。タイガース大量リードしています。里崎さん、だいぶ厳しい展開となっているんですが、選手たちはもちろんまだ諦めてはいませんよね。いやー、もちろんですよね。最後まで初球打ち抜けていきます。これで4試合連続のマルチヒット。ノーアウトランナー1塁です。打順は2番糸原。さっきはいい当たりのヒットを打たれてますからね。ここはタイミングをずらすような工夫をしたいですよね。真ん中打ちました。ファウルになります。打ちました。いい当たりだ。右中間に強い打球、右中間破っていきました。二塁へ送球。バッターランナーは二塁まで進みました。これで4打席連続のヒット。ノーアウトランナー三塁二塁です。打ちました。痛烈な打球、ライトが下がっていく頭上、そのままスタンドに入りました。スリーランホームランが飛び出しました。これで2打席連続のホームラン。ベイスターズ追加点を許します。警戒すべきバッターに浴びた一発となりました。4番バッターバース、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。初球ボール、これが2球目。打ちました。伸びていく。ここは打ち上げています。2球目打っていきましたがライト掴んでワンアウト。バッターボックスは5番新庄、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。思ったより伸びていきましたよね。はい、ワン打ちました。これは三塁側のスタンドに入ります。ジャストミート、レフト下がっていく下がっていく、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。バッターボックスは6番マルテ、これが初球。打ちました。レフト下がっていく下がっていく、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。三塁回って今ホームイン。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。ピッチャーはちょっと苦しくなってきたでしょうか。打順は7番木戸、さっきはストレートを打たれたんでね、ここはストレートをどう使うかですよね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。ちょっとすっぽ抜けた感じです。これはサード宮崎抑えて2
2アウトになりました。バッターボックス陽川、今日はホームランを放っています。前の打席大きい当たりでしたよね。ちょっとヒヤッとしましたよね。ここは長打を警戒しておいた方がいいでしょうね。そうですね。2アウトランナーありません。中への変化球外れました。ファウルになります。これが4球目。打ちました。レフト下がっていく、下がっていく、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これが今日2本目のホームラン。今ゆっくりと打ったバッターホームイン。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。ベイスターズピッチャーが変わります。左バッターが続く場面でマウンドに上がったのは三島。次はピッチャーの打順ですが、先発の中村バッターボックスです。ピッチャーが相手でも気を抜いてはダメですよね。そうですね。はい、バッターボックスには代打の糸井。糸井バッターは糸井、背番号07。打ちました。ヒットになった。これで7試合連続安打。2アウトランナー1塁。打順は1番に帰ります。バッター近本、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。タイガース、この回は打者一巡の猛攻となっています。コーナーを攻めます。153キロ、打ちました。これはどうだ、ショート取った。一塁送球します。一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回タイガースホームランで追加点を挙げています。タイガースのリード広がっています。さあ打席には8番バッター伊藤。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はタイミングが取れてない感じでしたよね。ここは狙い球を絞っていった方がいいかもしれませんね。そうですね。ヒットでランナーを一塁に置いています。打ちました。松永送球する、アウト、ワンアウト。バッターボックスには代打の柴田。さあ赤星さん、ここで代打を起用してきました。そうですね、まあ1点でも多く返しておきたい場面ですから、しっかり得点につなげる仕事をしてほしいですよね。そうですね、この起用に応えたい。さあ初球は何か。初球抜けてしまったでしょうか、大きく外れます。内へ、これは決まった。緩いボール、しっかりと見極めました。外れました。これで3ボール。ここも見送ってよく選びました。フォアボールです。落ち着いてボールを選びました。チャンスを広げます。打順はトップに帰って神里。今日はまだ当たりがありません。フォアボールのランナー、インサイド落ちました。これはセンターに抜ける。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う。セカンドランナーホームイン、1点返しました。 DeNA ベイスターズ、センター前へのタイムリーヒット。ベイスターズまだ大きくリードされています。バッターボックスには2番宮崎。先ほどの打席はセカンドゴロ、併殺打となってしまいました。打ちました。キャッチャーが落下点に入ります。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。打席には3番バッター伊藤。先ほどは見事なツーベースでしたよね。はい、ここも思い切っていってほしいですよね。期待しましょう。ツーアウトになっています。3球目打ちました。ワンバウンドヒットになりました。バックホームする、これで3安打猛打賞。ツーアウト満塁です。バッターボックスは4番ソト。今日はホームランを放っています。ベイスターズこの回7人目のバッターになります。キレがありますよね。はい、変化球が決まっています。打った、センターに大きな打球。センター下がっていく、下がっていく、センターオーバー。サードランナーホームイン、セカンドランナーも今ホームイン。
ベイスターズ2点返しました。右中間へのタイムリーヒット。ベイスターズなおも3塁1塁のチャンスです。バッターボックス佐野、初球は何で来るか。まず最初のボールを決めていきました。低め絶妙のコースに決めてきます。ストライクを先行させていきます。引っ張った糸原、一塁へ送ります。一塁アウトで3アウトチェンジです。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。しかしこの回ベイスターズ点差を縮めていきます。ベイスターズが得点しました。これから8回タイガースの攻撃です。そしてベイスターズはピッチャーが変わります。エスコバーが5番手として、これから8回点差が大きく開いたリードの場面でタイガースは代打を送ります。バッターボックスには代打の和田。ベイスターズ厳しい展開で8回を迎えました。さあ里崎さん、この回はきっちり抑えていきたいですよね。まあそうですね、気持ちを切らすことなくいってほしいですね。まだまだ諦めないためにもここはきっちりゼロで抑えなくてはなりません。打ちました。伸びていく。この打球は落ちるか。どうだ。これはセンターの頭上を越えていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー二塁です。まず変化球を見せてきました。引っ張った。サード取った。一塁へ。アウト。ワンアウトです。バッターボックスバース、今日はホームランを放っています。先ほどはアウトになりましたけど、あわやというような当たりでしたからね。初球打ち、この当たりはどうか。このフライはどうだ。落ちるか。ヒットになった。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前のタイムリーヒット。ベイスターズもうこれ以上点はやれません。ここでタイガースダイソーを送ります。亀山ファーストランナーに入ります。バッターは5番新庄。先ほどの打席でソロホームランを放っています。思ったより伸びていきましたよね。はい、今日はバッティング絶好調。3打席連続のホームランとな。打ちました。打球はレフトへ。ここはフライになっています。レフト掴んで2アウト。バッターボックスマルテ、先ほどの打席でソロホームランを放っています。思ったより伸びていきましたよね。はい、初球打ち、この打球はフライになっています。エスコバーが抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回タイガース1点を追加しています。タイガースのリード広がっています。バッターはダイソーから起用されている桑原。ヒットでランナーを二塁に置いています。外を低め決まってストライク。ここはあっという間に追い込んでいます。チャンスの場面でしたが見逃し三振。ワンアウトです。打順は8番伊藤。今日はまだ当たりがありません。ワンアウトランナー二塁です。アウトコース外れます。バッターの伊藤、今シーズン得点圏での打率は1割3分1厘となっています。まあもっと勝負強さがないと厳しいですよね。まあここは気負いすぎず開き直っていけばいいと思いますね。はい、期待します。引っ張った。これはどうか。この打球は落ちそうだ。レフトが取りました。2アウトです。ピッチャーの状態ですが若干きつそうにも見えます。今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。前の打席ではフォアボールを選んで打ちました。青柳、一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。タイガース大量リードしています。さあ里崎さん、だいぶ厳しい展開とはなっているんですが、最終回になりましたね。まあ最後まで諦めないためにもここはしっかり抑えないといけませんよ。そうですね、いい形で攻撃につなげたいところです。打った。大きな打球になった。さあどうだ。
追いかけますが頭を越えました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これが今シーズン50本目のヒット。ノーアウトランナー二塁です。まず何を投げてくるか。レフト線へ持っていった。これは大きい。入った。ホームラン。陽川は今シーズン第3号のツーランホームラン。これで2打席連続のホームラン。初球でした。しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ベイスターズ追加点を許します。次はピッチャーの打順ですが、7回から登板の青柳がそのまま打席に入ります。まあ点差に余裕もあるし、このまま最後まで頑張って投げてくれということでこの打席でしょうね、はい。バッターボックスには代打の大山。大山、バッターは大山、背番号03。初球は何から入ってくるか。アウトコース見送っています。スピードボールを持っています。打ちました。ここは打ち上げています。伊藤を抑えてワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター近本、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ワンアウトになっています。バッターボックスには代打の石峰。ワンアウトになっています。バッターは石峰、背番号29。初球大きく外れています。155キロがいきなり出ました。インコース詰まりました。掴んで2アウトです。バッターの和田、ここ5試合で打率は7割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。そうですよね。打ちました。ボテボテ。ショートが前に来る。取った。これでマルチヒット。ツーアウトランナー1塁。バッターボックスには3番松永。今日は2本のホームランを放っています。ヒットでランナーを1塁に置いています。打ちました。ショート取った。一塁送球、一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回タイガースツーランホームランで得点を追加しています。タイガースのリード広がっています。残念ながら DeNA ベイスターズ敗れてしまいました。これぐらい一方的な負けの方が諦めがついて気持ちの切り替えが早いかもしれません。ただ非常に反省点が多い内容でもありましたので、この負けをぜひ次に生かしてほしいと思います。勝ったタイガース、大量点を取って大勝ということになりました。一方の DeNA ベイスターズですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームは DeNA ベイスターズ敗れてしまいました。今日の解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで横浜スタジアムから失礼いたします。